はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。聖剣伝説3トライアルズオブマナ、続きをやっていきます。セト・ウェンデルですね、ここから出て滝の洞窟に戻って、光の精霊ウィル・オ・ウィスプを探しに行きましょうというところですね。この親父いつまで踊ってるんだっていう。まあ、とりあえず宿屋からは出ましょう。あれ、こう、でまあ、例によってね、いろいろ探索とか人の話は聞きたいですけど、聞いてるとキリがないんで、このまま外へ出ます。他の2人とかね、なんかいる時といない時があるよね。それはマップによりなんだろうけど、街の中とかっていないのかな、仲間のお二人さんは。滝の洞窟再びですね。一応目的地は書いてあるね。また敵は倒しながら進んでいこう。あ、眠り星。意外にこいつ寝てる。ハンドアックス。基本的に道端で寝てるな、ゴブリン族は。強いな。こっちが進む道だけど、上全然行ってないんだよな。ちょっと探索を兼ねていきますか。アイテムも落ちてるし。20円。あ、回復の壺がある。あれは取りたいけど。あ、やばい、ハンダ硬い。おー、ハンドアックス出が早いね。回復回復、これできるの？お、できる。自分しか回復しないのかな。天使の聖杯。シャルロットなんか覚えてる？見てみよう。能力でいいのかな。あ、能力これか。え、装備でしょ。魔法は別にアビリティじゃないと思うんだよね。あ、能力。あ、特技か。何も覚えてねえや。魔法はまだ使えないか、完全に。ウィル・オー・ウィスプに会ってからだね。ちょっと待ってて。フェアリーの移動距離が知りたい。近距離タイプのスタンドではないことは確かだ。だいぶ離れてるからね。この滝の水からマナの力を感じる。ここの上の方に変な横穴があったよ。ウィスプがいるかもしれない。中距離スタンドかもしれない、フェアリーは。倒していくか、こいつらも。4匹。まずは全部叩き落とす。その分耐久力はないな。ん、回復かしていこう。3分の1くらい回復するね。眠り保証は厄介。寝てる。やっぱりアンジェラ火力がないんだな。お、レベルアップ。仕方ないよ、行くわよ。ダメ、やばい。いちいち喜んでないで先を急ぐぞ。え、ここで一応回復できるのか。回復だけしとこう。セーブはいいや。で、何にもなかったこっち側ですね。あれがフェアリーが言ってた横穴だな。向こうに渡るにはどうしたらいいんだ。そっか、あなたたち飛べないんだもんね。でも
の水からマナの力を取り出せそうね。あなたたちを向こう側に渡せるか、やってみるよ。やったね。やったねって言うけどさ、あ、めんどくさいことになりそう。あ、そんなにあれか。やってみて失敗したらどうするとこだったの？滝に落っこってたらさ。なんかガードしてる？アーマーを打ち崩そう。溜め攻撃。ちょっと待て。ほら。強攻撃を使える。左にアイテム、こっちにあるね、まん丸ドロップ上にあるんだけど、あそこ、あ、でもレベル5になってる。ゴブリンが意外に厄介。めっちゃクリティカルってんだけど、どうした？あ、パッと。回復、あ、全員回復するわ。ん、こう上のやつ取りたいんだけど、あっち側から行くのか。ハンドアクスが来たら痛い。攻撃を止めようと思ったけど、アンジェラもレベルアップ5。ゾンビ、毒になってる？なんか毒になってんね。これは状態回復、プイプイそうか。天使の聖杯、アイテムの種、まあ、天使の聖杯もそこそこあるから、まあ、いざ死んでも大丈夫だとは思う。上からハンドアクスを投げてくるか。こいつは仕留める。で、全然必殺技使ってないな。まあいいか。ん、まだいる。どこだ。シャルロットめちゃ苦戦してる。え、ま、どこ。結構敵がいたな。シャルロット死ぬ。使ってあげるか。21個あるからね。20円。で、多分こっち側行くとさっきの細いところに行けんのかな。これは多分必殺技ゲージだよね。まん丸ドロップ、そこに。え、これそのままいけんだ。12円、超罠だよね。あれを取ろうとしたら死ぬみたいな。あ、川のバイザー、これは頭か。いいね。結構アイテムあんな。まん丸ドロップ、どっちから来たっけ。こっち、こっち、こっちか。違う、迷った。いいや、飛び降りよう。ん、こっち側、あれ、そっから来た。本当にこっち行けんな。反攻撃は2回か。1、2、はい、宝箱回収。パックンチ横。ああ、俺は必ず世界最強の剣士になる。こっちはすぐ復活するな。すぐに戦い。ほい、
さらなる力を手に入れたデジ。シャルロックも5か。でまたここに戻ってきて、ゴリオス。これ結構シャルロック引いたんだよな。よし、OK。で、金の女神像があるんで、セーブして、アイテム取って、で、ボス戦だ、この先は。体験版でもやったんで、ここは覚えてる。で、必殺技がまあ基本、あれ？アンチェラ必殺技のゲージ減ってるけど、使ってるんだ。ここから降ってきたんだ。強そうなのが出てきたが、こいつが光の精霊じゃないよな。こいつは光の精霊じゃないわ。忘れた。だって適当やったらできた。十文字切り。めっちゃ正面にいるけど。もう一回使おう。どうして？マナの力？で全員使おう。ただの魔物じゃないって。あれ？悩んでいる暇はなさそうだ。でしょ。倒してから考えるぞ。待って逃げよう。切ってシャルロット。アンジェラにしてすごいダブルアタックで変えて、これ破壊しよう。ちょっと外して、こう10%30%か。あ、ちょっとあるな。ホーリーボール、いや、すげえ追尾されてる。これ破壊して、アンジェラとか勝手に使ってくれるのかな。さすがに疲れてきたわ。早くとどめを刺しましょう。必殺技強いな。完全に目ん玉くり抜かれてる。かわいそすぎる。ケビンちゃん1200レベル1分上がったな。なんだあれ。ウィス、俺っすよ俺。この俺が皆さんが探してるウィル・オー・ウィスプス。あのフルメタルハガーの体内に封印されてたっす。軽いな。おかげさんでやっと封印が解かれました。事情はさっき皆さんが戦ってる間にフェアリーさんからテレパシーで聞いたっす。いや大変っすね。フェアリーさんもそうっすけど、僕ら精霊はマナがなくなっちゃうと存在できないっすからね。マナを救うためにも協力させてもらうっす。ちょうどこの真上、古代遺跡の奥深くにマナストーンあるんすけどね。ちとここからじゃ行けないっす。マナストーンはまだ無事っす。でも非常に不安定な状態なもんすから、いつか神獣が封印を解いて復活しちゃうかも。仲間の精霊たちを一刻も早く見つけ出して聖域への扉を開きましょう。光の精霊ウィスプの力を手に入れた。さっきの衝撃で穴ができてる。近道できそうだぜ。光属性魔法の解放。ウィルボーウィスプが仲間に加わったため、育成でポイントを振り分けることで光属性の魔法が使用可能になりました。光属性魔法の霊です。セイントセーバー、ヒールライト、ホーリーボール、この辺覚えていきましょう。竹の洞窟を出よう。よし、ちょっとやろう育成。やっぱりアンジェラは魔法を覚えさせたいよね。デュランはまあ今のところは力でいいかな。
力ポイント12で反撃を覚える。30秒間 10% 攻撃力アップ。あー、まあいいんじゃないの。覚えとこう。目覚めた力で、アビリティは装備しましょうということか。なるほど。で、反撃、いや、ヒットポイント30は必要。てか、ヒットポイント30外したからさ、みんなヒットポイント減っちゃったよ。あ、これ全員じゃない、自分だけか。そんな都合のいいものじゃなかったね。え、じゃあヒットポイントアップ。外したい。どうやって外すの？こうか。で、育成の人を変えるのはこっちか。アンジェラは力、ハードマジック、アブソーブ。ん？ちょっと、どうやって あれ見れる？あ、見れるわ。魔法ヒット時、敵がのけぞりやすい。アブソーブ。強攻撃でマジックパー1回復か。守り、ダイヤミサイル。土の精霊の力を手に入れましょう。持ってません。栄翔王子、防御力、魔法防御は 15%。リミットブレイク。魔法ダメージ 5% か。これ欲しいな。ホーリーボール。なので、1、2。で、解放か。2つ解放するね。マジックパワーを5アップ。と、ホーリーボールか。撃破時、マジックパワー回復。運は、エアブラスト。まあ、ちょっと取っておこう。で、シャルロット、パワフル。強攻撃 5% アップ。強気。ヒットポイント 80% 以上で攻撃力 5% アップ。まあこれは単純に力がプラス5。危機一発。バトル中ヒットポイント 30% 以下の味方を回復したとき、回復量 20% アップ。これ結構いいな。回復アップ。特技で回復時 10% アップ。あ、シャロット知性は結構いいな。覚えていきたい。ヒールライトは絶対覚えたいよね。なのでこれは上げていこう。ヒールライト SP プラス回復時 SP5% 増加、これもいいな。ティンクルレインもあるね。状態異常回復か。シャルロット結構覚えたいのがあるね。 SP プラスちょっと覚えよう。に使っちゃおう。アビリティ装備しますか。はい。でシャルロットちょっとヒットポイントアップと SP プラス、これ2つつけよう。アンジェラなんか覚えたっけ？あ、ないわ。よし、とりあえずこれで魔法が使えるようになりましたね。魔法はただ、マジックパワー的にどうなんだ？ 20 分の15。で、ホーリーボール自体がいくつ使う？ 5! 3回しか使えない。マックスでも4回しか使えないんだけど。しょうがない。で、これセットしたいはセットしたいんだよな。これがあれだから、うお、買っちゃった。で、こうでしょ、こうでしょ。これ必殺技使うときだよね。行きましょう。R1 にセットすればいいんだ。どうやってセットすんだ。ショートカットキー。あ、回復できる。セーブもしていこう。魔法はすぐ発動できるようにしておきたいよね。そんなに連発はできなそう。ただマジックパワーの関係上、シェイドの刻、もう慣れた、もう慣れたよ。さすがに破壊する。あれ、よし、アーマーブレイクかどうか知らないけど、お、使ってきた勝手にあんまりマジックパワー無駄遣い。あれ、回復するのはなんだ。マジックパワー回復は持ってるか、魔法のくるみか、多分。こっちに来て、あ、あっち側から出てけってことか。近道ができるようになったぞって。それどこの道だったんだ。回収していく、回収できて。弱い。弱いというか強くなったな。どこいる？洞窟内は戦いづらいが、慣れるしかないな。
レベル1上がり結構違うかもね。ほら変わった。よし、コンプリート、まん丸ドロップ。これ距離どれくらいなんだろう。こいつらなんかここで待ってたのかな。なんてことするのよ。お前らのおかげで滝の洞窟の結界が消え、労せずして生徒ウェンデルへの進行が可能になった。その礼をさせてもらっただけのことだ。ありがとうよ。よし、行くぞ。結界ってもう一回張り直せないの？あんな簡単に解けたのに。マナの木が枯れていく。聖剣を抜く勇者を見つけ、マナの女神様を覚醒させなければ。人間界の光の司祭様にこのことをお知らせしましょう。さあ、手遅れになる前に急ぎましょう。残りの力では人間界まで持たないよ。残りの私の力、あなたに託すわ。頑張って。私たちももう限界、あとはよろしくね。勇者を見つけ、必ずマナの木を救って。勇者を見つけって言ってたけどさ、あなたでいいやみたいなことも言ってたよね、こいつ。託された力をそんな風に使うとは。しかもいつの間にか牢屋に入れられてるし。あなた獣人たち戻ってきたの？あんまり騒ぐと体に良くないよ。誰かいるのか？教えてくれ。ここはどこだ？君たち、ずいぶん長いことぐったりしてたけど、もう大丈夫なのかい？ここはビースト兵に占領されたジャドの地下牢さ。俺もちょっとドジっちまって、このざまさ。もうちょっと待っててくれれば、一緒にここから出してやるよ。兵士がいなくなるのを待ってたんだ。え、俺か？俺の名はホークアイだ。まあ見ててくれ。こら、何を話している。おとなしくしろ。君見ろよ、牢屋の鍵が開いてるぜ。なんだって？あ、ほんとだ。でも、どうして？悠長だな。簡単さ。ちょっとそこに立ってみな。アホすぎだろ、こいつ。意外？ここをこうして。
ふんとか、はい、本当にアホだな。こんな鍵、シーフの俺には朝飯前さ。な、しまった。お待ちどうさん。さ、行こうぜ。よし、じゃあ二手に分かれよう。君たちは港に急げ、この町から脱出するんだ。獣人たちがウェンデルに攻め込んで、町の警備が手薄になったら船を出すと、俺が捕まる前に町の連中が話していた。急げば間に合うはずだ。しかし君たち、随分体力を消耗しているな。そこの女神像にお祈りして、回復しといた方がいいぞ。俺もすぐに行く。港で会おう。女神像で回復できるっていうのはもうこの世界の常識なのかな。メタ的なあれではない。こいつマジでクソやられた。これどうすんだろうな、一生ここにいんのかな。絶対忘れ去られるよね。セーブして、よし、かわいそうに。あ、アイテムある。てか、こいついけないんだけど。まあいいや、ほっとこう。あ、これか。さあ、外へ出ろ。助けに来てくれたのか。ついでに中の獣人とその位置に覚え払ってくれ。お、感謝の力。あ、こいつあれですか、漁師だったのか。マジックパワーアップ、いいね。これはアンジェラに使おう。マジックパワーアップ10、結構でかい。今にとってはホーリーボール2発分だからね。あれ、どっから出んの。こっちか。これあいつ助けなかったらどうなってたの。30ルク。え、これなら魔物。あ、ウーフが。ホーリーボールが特有あれなんだ。あ、あれがやって敵に直撃すると光の柱が立つのか。ここはあれだね、いないと思ったらいた。ほら、回復いいな。力箱回収しよう。あれ、まだ、ちょっと待って待って、まだいたか。何、仕掛け、どれだ。もうちょい先へ進むか。ん、これも仕掛けか。回復していこう、とりあえず。このさ、バウンドルは何なの。漁師が勝ってたのかな、護衛用として。今それが牙を抜いている。漁師さんもなんか仕掛け教えてくれ。わからん。あ、あそこにあるっぽい。これだな。どこかで扉が開く音がした。あったまってる。悪いな。レベル6、まあ、ちょうど同じくらいだよね。スタートレベルが。ここはこれだけか。一応全部見ていこう、ちゃんと。あ、これなんだ。あ、マジックパワーか。2。アンジェラが結構消耗してるからな。で、宝箱のところは先に行こう。銃は残しておいてもらいたいな。そういう設定でいいのかな。何、ここは違ったか。この宝箱マジで欲しかったけど。ここはいっぱいいる。どんだけいるんだ。
全体魔法があれば一掃できそうだけど、ただそういう感じじゃないかな。殲滅したか。よし、上行こう。アイテム、二重力。ここから強襲できないかな。あ、いけねえわ。落下地名取りたかったけどね、そういうのはない。あそこの戦闘は避けて通れないな。宝箱、まんまるドロップ3つ。いや、あそこのでも宝箱自体の仕掛けがわかんねえかな。戦で一勝。シャンロットとアンジュアのスロー攻撃力がどれくらいなのかわかんないんだけど、半分くらいは与えてくれてるのかな。ダブルアタック使ってた。割とアンジェラ積極的だよね。結構魔法も使うし必殺技も使う。そういう設定なんだろうな。多分ちょっと見よう。作戦ターゲット、じゃあこれはあれだから、ヒットポイントの低い敵、戦略攻撃優先、全力攻撃、バランスよく、援護、まあ、攻撃優先でいいか。あ、これだな。ヒットポイント50、ヒットポイントじゃねえや、マジックバー 50% 以外にならないよ。ああ、そういうこと。回復アイテムは一切使用しません。同じ敵、ヒットポイントの低い敵でいいや。援護優先、 50%、 50%、 いや5個未満にならないよ。アイテムか、初戦っていうか、これちょっと 25% 未満にして回復は優先してほしいからな。ヒールライト使ってくれるってことでしょ。この設定でいこう。船着き場、うん、直に行っちゃっていいかな。あ、獣人いるな。いけないか。あの宝箱結局分かんなかったわ。倒す、痛めつけるぞ。え、なんだ、戦闘態勢には入らないな。ちょっとなんか持ってないかな。あ、でも没収されたって言ってたっていうか、そもそもいないよね、そりゃ。みんなさ、誰もいないことに何の違和感も覚えないのかね。なんだお前はあっち行けって。じゃああっち行きまーす。あ、これ外だ。こっち用はないな。夏木場どこだっけ。こっちか。おう、さっさと乗ってくんな。もう出航だ。ホークアイがまだ来てない。お願い、もうちょっとだけ待って。悪いが、もうこれ以上待てん。諦めてくれ。船が出るぞ。冷たい。マジかよ、待ってくれ。残念だが仕方ない。みんな元気でな。諦めのいい男だ。あ、宝箱が見える。あそこ、灯台のとこ。随分時間を無駄にしてしまった。マイエに逃げたら急いで残りの精霊たちを見つけないと。これ全員逃げたのかな、町の人たち。めちゃくちゃ平和な感じで生きてるけど、獣人が攻めてきたんだみたいなことにはならないのかな。ジャドから脱出できたが、これからどうすりゃいいんだろうな。マイヤーで情報を集めよう。話を聞いてみる。そうだな、何かわかるかもしれない。
ついでに武器屋に行って品揃いを見てみようぜ。そうだね、それは見たいね。というわけで、またジャドから脱出したところで、終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。